こんにちは。今日はね、僕の嫁を奪ったエイトをね、腕トレでぶっ倒すということでね、やっていきたいと思うんですけど、腕トレをやっていくんやけど、エイトってさ、プロじゃん。そうですね、日本が誇る、うん、まあでも、ナバじゃん。はい、日本が誇るね、うん、なんか、プロって、はい、名乗ったりするけどさ、はい、ナバじゃん。はい、IFBB プロ以外プロではないんじゃないかなって。で、まあ、やっぱ同じ意見ですね、やっぱりこのダメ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 、そっちはいや、ナバもちゃんとしますよじゃないとあの、怒られる、本当にただ嫌なやつ、うん、ただ嫌な二人になってしまってうちのレモンチャンネルがナバ界から、あの、すごい集中砲が食らうから、お前だけはあれであれ、俺だけをヒールにしろ、それはそんなことないですよ。そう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 、これ台本通りです、これは。まあね、この腕でやっていけるプロなんてプロじゃねえだろっていうことでね。何センチぐらいないとダメか、はい、まあ俺がだいたいフルパンプで51やから、あんま変わんないですね、うん、おお、大嘘つき2人大嘘つき2人になってしまったな、これ。パンプで変わるタイプなんで、僕もう今日トレーニングやめるかあ、やばい、トレーニング前に測るやつだ、わすいません、足がない、足がない、それは50センチ以上あるよ、うん、いや、いいやつだ、こっちは60、でも意外と60な、意外とあれやね、60.5 ぐらいか、もっとありそうやけどね、あ、もうちょいこっち、あ、でも 1.5 とか、意外とないね。そうなんですよ、僕、見た目以上にでかく見えるんです。本当にね、普通にこれは腹立つけど、スタイルがマジでいいけどね、その、はい、ちゃんとこう写真とかステージ上で映えるタイプやから、ちゃんとこうビルダーというかね、全然僕ね、ちっちゃいんですよ、うん、コンテストの人よね。あ、でも41、まずい、これまずいかもしれない結構フルパンプしたらあと10センチぐらい上行くんで10センチ行く頑張れ20、お、44、え、ガチ、うん、え、じゃあ本当にフルパンプしたら俺51行くやん、行かないわ7センチアップするやん、8、10センチやろ、はい、10センチで41、はい、あ、一緒だ、フルパンプしたら一緒だ、一緒だ、うん、もうやらんでいいわ、トレーニング終わり長い、はい、トレーニングします、はい、どっちのトレーニングで、いや、どっちでもいいんだけど、立場で言ったら僕の方が上ですもん。まあその、え、でも俺マッスルゲート神戸優勝しとるよ、ここ最近優勝した、ここ最近っすか、うん、日本人で優勝ぐらいの1です。え、1とか言い出したらダメ、1とか言い出したらダメ優勝という記録はありますか。え、生やろ、生やろ、はい、こっちマッスルゲートやからマッスルやからね、マッスル、ナバゴールドジム主催マッスルゲート神戸1位、大記録もう長い違う、どっちので行こうか。でもさ、ちょっとさ、一、はい、つだけ俺ダンベルカールめっちゃ頑張ったんよ。え、重たいやつですよね、重たいやつ、はい、それだけはちょっとやりたいんよ。別にそれ以外は正直あの、はい、合わせてもいいし、僕腕にはこだわりないんで、うん、じゃあもう俺のメニューで行くか、はい、オッケーオッケー、俺のメニューで行きます。車内ちょっとだけ大きいんで。そうだね、3センチ、ステージだったら多分あんま変わんないです。まあそうなんよねステージ映えする、ステージ映えしない、あの、実物の方がでかいですねって言ってもらうタイプやから。エイトとか写真見とってもめっちゃマッチやなって思うもん。あ、あれはもう、まあ、実物見たらまあこんなもんか。技術、インスタは虚像なんでさすがインフルエンサーでした、はい、この動画がっていう感じかな違うねやろうか。パンパン太郎のパンチャンネル、何からいきましょう。ダンベルアームカールです。最近ね、俺がとにかくこのダンベルのアームカールを重たいの持つのハマっとるんよ。だけどそれをエイトにも体感してほしくて。え、しかもなんか両手一緒にやるやつですよ、ね、両手一緒にやる、オルタネットじゃなくて。やばいな、それ一気にいく。それ何がいいんですか。え、気持ちいい気持ちいい、うん、なんか入りがいい。それが一番最初の、うん、入りがいい、入りがいい、そうだ、これを最初に言うべきやったねそうです、気持ちいいが先に言えてしまったえ、ちなみにバーベルカールとかやったら何キロでやる。120ぐらいです。おー、もう今日一緒にやるのやめよう一つもまともなこと言ってくれませんハブちゃんのパンチ全部使ってますよ ね、 ねおっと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 ってなってる、なんかとっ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 てバーベルカールは、うん、イージーバーでも何でもいいよ、大体何キロだったら、うん、50、50か、もっといけるよ。いや、やっぱもう金銭一本一本でも感じて、ナバだからいやいや、だからそれはどっちだろう、ナバをバカにしてるのかな、この子は視聴者に判断していただきたい。この子がナバをバカにしているのかどうかに関しては僕はもう判断しかねますので、はい、ここまで意識するんで、うん、ナバだからね、はい俺今日これトレーニングできるんかさあやりましょう、ちょっとアップからいきます。はい、どっち近づけるんですか、ダンベルと頭頭が多い感じでも感覚としてはね、本当に頭もいく感じ。なんかイメージは俺はこれを鼻にぶつけるようなイメージ、鼻にぶつけるようなイメージっていう感じでやるね。でも本当太いっす。
腕はね、はい、腕は短いけどね、腕も足もこう四肢がでかい、四肢だけ太い、まあ、今足は細いけど、こうですか、うん、今体重何キロ、82ぐらいです。いや重いよね、エイトの体重、82、だって俺85やで、3キロしか変わらんのにこんなね、それ身長違うよ、身長違うけど、ここら辺の質感、いや、顔の小ささってまずまず遠近法っすよね。確かに俺は近くにおるからでかく見えるだけで、決してこいつがちっちゃいわけじゃない。そうなんですか、うん、普通普通でかくもないよ、エイトは普通普通。分かったんですけど、その長いだけなんです。本当にでも細いと思うよ。あ、違う、長いというか横が狭すぎるんですよ、うん、いやでも横が狭かったらさ、こう来てもおかしくないやんか。並んでくださいよ、並んでください。誰が一番細いのか。あ、これあれだ、カメラのあれで俺が伸びとる、カメラで伸びとる。女子による。じゃあ俺交渉、じゃあ俺交渉。じゃあでかい、どうです、ちょっとコメント欄で。じゃあこれは、うわ、それ熱いやつ、辛いやつやんか。さっきエイトをさ、サムネ撮るときにさ、間近で見たりとか、なんか鼻とかもシュッとしとってさ、なんかここら辺も細くていいなって思った。でも褒め合いますよ、肌も綺麗やしね。カメさんもなんか近くで見たらやれよ、もう言わんでええけん。バカにする顔しとった、俺嘘つく顔しとった。目になりますね、やっぱね。エイトはメイン25とかでいいかね。そうですね、アップでその顔する。重たくない。いや、まあまあ、でも普段50やっとんなら、え、何レップ50で。結構頑張って反動使って10。ああ、じゃあ頑張って反動使って7レップ頑張って25で。坂本くんとかと一人一人やんか、はい、それに比べたら腕なんて可愛いもんよね。絶対に楽やもんね、プロとトレーニングしてる人やんか。 IFBB プロと、はい、あのまあ、ほぼ一般人っていうか、アマチュア、ほぼアマチュア、まあ、実質アマチュアの人と、ナバプロはかっこアマチュアでいいよね。僕っすか、うん、何がある。僕まだプロ戦出たことない。だからほら、話にならん、もう会話ができん。エイトってやっぱ女性ファンいっぱい持ってるやんか、はい、その子らに届くように頑張りたいね。この登録者みんなモデルみたいに可愛いんで。でそういう頃にさ、そのデート君とボートレした人すごい男臭くてかっこいいってね、言われるかもしれんじゃん。奪っちゃいますか、うん、インスタのやつ貼っとってもらっていい、ここに QR、 QR ここに貼っとってもらっていい。なんでね、この時が一番辛いっすか。貼っとるのに。いや、来るわけないじゃん。でもマジでいつのね、あれ可愛い子多いよね。なのに彼女おらんのよ、こいつ。行ったらいけるやろ、実際さ。いやでもそろそろ、うん、群衆の応募フォームでも作ろうかな。毎週月曜日7時に応募しようかな、うん、応募してくださいっていう、はい、鈴木まさしのパーソナルみたいな。はい。でもそれこそ僕とデートしたい方ってやったらもうめちゃくちゃ来るやろ。でもさ、実際さ、それどうなん、はい、それで来た人って付き合える。はい、無理です。無理でした。今いけるののトーンではいって言われて一瞬頭こんがらがったもんね。やっぱ厳しいよね。いや、僕はもう女性であればみんな平等にいける。でも出会いは多いやろ。出会いは多いやろ。メインの前っすよね。あ、そうそう、集中戦闘 37.5 の前でなんでずっとベロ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 喋れんの。いや、もちろんめっちゃ反動使うよ。6回いきましょう。 GO! 強い。6、おお、もう一回。4、あと4いきます。4は無理。いけます。1、よし、2、無理無理無理。バカかこいつ。僕たちの筋トレはこれなんですけど。マジ、はい、こいつ強いかもしれない。本物の筋トレを見せてあげます。 12.5 軽いよ、お前がやるのは。なんかそれちょっと斜め下から撮ったら結構大きく撮れたりしない。うちそういうのやってないんだよ、すいません。ダンベルの大きさがね、はい、無理です。うちそういうのやってないです。ありのまま映しちゃう、すいません。あ、ダメだ、軽すぎる。軽すぎる、軽すぎる、びっくりした。俺のと違うやん。確かに、うん、ハムちゃんトレーニングじゃないとね。じゃあもうちょい行きましょう、うん、30個びっくりした。普段がぬるいわ。25はちょっと軽すぎたみたいなんで、うん、30で。腕のスクワットやからこれは。聞かせるなんて気にするな。はい、重さ持て。はい、よし、軽いな。そこに耐える、しっかり耐える。
肘伸ばしきる前にそうそう受けてさあ、いいね。はいはい、膝ちょっとピンと張りすぎやな。うん、緩めよ緩めよ、ちょっと緩めて受けよ、なんか怖いわ。そうそうそう、股関節、そうそうそう、おーいけるいける。はい、そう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 、はい、6、はい、までいける。はい、そう、はい、出そう、そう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 、あ、もう一回いける、これもう一回いこうか。すごいね、強い、うん、おー、いいね、強いね、すごい、これ腕のスカットさ、うん、そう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 、息も切れるし、もう聞くとかじゃないよ、やった結果効いてたねっていう、うん、そういう感じだから、ね、確かに、それは僕も最近取り入れてる。あ、本当？大事よね、でもね、大事っす、聞かすことばっかりじゃないよ。そうなんです、腕もこうやってやっとっても効かんなっていう人も、まあもしかしたらいるじゃないですか、うん、でもこの腕の筋肉の作用がなかったらまず上がらんしなって考えた、うん、そう、それでいいのよ。はい、ちょっとなんて言ったのか分からなかったけど、うん、多分伝わっただけど、それでいいと思う。相当いいこと言ったっす、うん、ごめんごめん、ちょっと分からなかった。肩幅おかしいな、ガンダムじゃない。ほら見て、肩幅の差、おおおおってそのガチの言うちょっと本当に傷つくやん。いや、ハムちゃんも広いと思ったんですけど、やっぱりうわ、さらに上が、うわうっとこいつ全部うっと、全部見えるやろ俺からも見えるもん鏡越しで全部見える、かなりしたみたいな血取り、境界線入れたみたいな感じだもんね。腹立つわ。僕はこの総合がないんです、うん、まあこれ総合あるっていうか、ただ見えてしまっとるだけやけどね、これ。ここが下がっとるから見えてしまっとるっていう。いや、でも本当ないんですよ、総合。もうじゃあ誇りに思うかでもエイトといえばこうやん。だからあれはないからこそ出そうとしてるってこと。そうっす、うん、エイト、あー、いいっすね。あさみさんにあれめっちゃ下手だよね可愛げがあるよね、なんかね。てか最後、ボトムでこういう風にするじゃん、はい、これ怖いよね、完全に伸ばすの。ここぐらいで止めて、そう、受けて、もうこっからはその股関節で受けてあげる。あー、うん、こんな重たいのね、全部腕で受ける必要ないから。そうなんです、よし、くー、にー、くー、さん、あっしー、僕さっきあそこまで頑張ったんで、ゴー、2行きましょう、2行きます、2行きます、1、よっしゃ、いける、絶対にいける、絶対にいける、絶対にいける、絶対いける、補助はしないですけど、いけるっす、いける、ほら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 、出たね、アームカールウォーク出たね出たね前回の動画参照してください。5年後に日本に来ます、アームカールウォーク。重すぎて歩くやつマジでしんどい。一人やったらやめとったわ。そうですよね、ノートリのようなところはそこをね、自分の行けないところまで行、ね、行ける。さあ、8の37点を挑戦します。スタージー、おお、いける、ちょっと無理だな、おー、これ怪我してる、この怪我しちゃダメよ、本当に怖かった。絶対に真似しないでください。危ない、今何回言ったっすかもうそれも数えれんようやったら今日トレーニングやめた方がいい結構気持ち的に言ったら4回ぐらい、まあいや、いいと思う、それで4回ぐらい行ったっていう気持ち、 いいアップになったっすわ。やっぱ死と隣り合わせじゃないとね。そうっすね、トレーニングはボディービルしないといけないんで、うん、どうした、いいね大丈夫本当に大丈夫大丈夫怒られる、多分視聴者にいける、本当にいける、いける、いける、いいね、そう、うわ、いいね、に、ああ、そうそう、股関節受けて、はい、3、いける、はい、はい、し、いける、そう、いや、OK か、もう一回行く、もう一回行く、よし、行こう、OK、ああ、よいしょ、OK、ナイスガッツ。エイトの方が腕太く見えるね、なんか
そんなことはないよ、絶対絶対にそんなことはないよ。でも僕は6センチぐらいでかかったっすもんね。6センチはでかくないなんかそれ言うの嫌になるからなんか3センチやから。いやでもやっぱり絞れとるけかっこいいね。ちょうど30キロやったみたいちょうどね。アームカールきつい。こんなにアームカール低レップでやることないっすね。どうですかハムトレは。今のところでかくなりそうな気しかしないです。いやみんなアームカール10レップ以上やるやんか。よくないよ。でも木澤さんも言ってましたよ。なんていうこと。振り回すことも時には必要だよ。うん、本当にそうなのよ。本当にそう。ネチネチやるもんじゃない。で別に信者じゃないんで僕はそんな信じないですけど。うん、おお。10レップ木澤まで敵に回す。もうお前ないよ。ナバも敵に回してジュラシック木澤も敵に回したらもうあと1団体しか残ってないけどね。ゴードコーチ。ゴードコーチはジュラシック側やから。もう勝ち目ないそっち側は。クロワッサン持ってったら大体いけるんじゃないですか。いやいやいや今のも怖いから今の発言も怖い。俺を舐めるなよみたいな感じになるからもう1セット行きたいけど、はい、もう結構本当にしんどい。なんかもう頭痛いわ。燃えてきた。ほんまにしんどい。ゲロ吐いてでもやる。それがハムちゃんです。それ誰の何誰の何いや人言いました誰かの何っぽいけど僕の僕です。1、6狙いましょう。2、3、セゴ、4、3いけます。ガチおっしゃ、クーマー、クーマーいけるいけるいける。1、ラストワン、ラストワン。ダウン。ワンラン。切らせ。もう一回いける。あっ、あっ。おし。グッド。ナイス。ダウン。もう一回。ダウン。持ってこうやって前に行くので、四頭筋鍛えれそう。そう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 。あれがアームカールウォークっていう、アメリカじゃ流行ってるやつで。今日エイト倒すボートルじゃないですか。無理無理己との勝負やから2人とも。でもこれ思ったのは、うん、一つ一つでセパレートで分かれてるから手首での安定がすごい難しい。そうだね。ついでにいろんなところが来たわ、うん、お得なやり方いきます。あいいね神ね。5、2、はいそうそうはい、うん、うわ、カットすご。はい、ああかっこいいね。はい、C、うん、そう、いいね。はい、5、いけるよ。はい、いけるいける。はい、気遣い。はい、2回。うん、でも、はい、6、はい、よし、ラスト行こう。はい、よし、立て直して。はい、はい、そう、オーケー、オーケー、素晴らしい。バカキチ、バカキチよ、バカキチ、バカキチだよ。こっからここまで全部きつい。俺もちょっと手プルプルしとる。もうなんか前腕もきつい。これが二頭トレーニングなのよ。これだけで良さそうな気する。終わり。ダメっす。終わりたいぐらいだよな。レモンチャンネル。ちょっと負荷の光がちょっとだけあれかも、特殊かも。そうっすね、うん、うわ俺の腕すげえな。いやかっこいいよ。うわすごいね。腕長い人の三頭やね、うん、やっぱ絵になりますよね。ですよね。あれが絵にならん俺の時に言えそれ俺の時にも言え言ってないのバレた。一人だけ毎月撮ってるけど言ってないのバレた。絵になる言われたことないでもなるかどうかってそれは撮る側じゃなくてこっち側の問題ですもん。まあ本当にその言い返すことができない正論って一番人を傷つけるから。この前坂本くんがアンズ来て、うん、フルサック74キロを
74回やらされたっす。え、74キロだから74回やっちゃおうみたいなバカな考え。なんか、うん、その時いた3人の年齢を足したら74ちょうどだから、うん、74回ですねって言って。え、何その節分の豆まきの数みたいな、はい、なんかそのもうバカじゃん。その後に50キロに変えて、うん、聞かせますって言って、うん、50回しますって言って8回で終わってますさすがにね、あいつ計算能力ないっすでもやっぱそのぐらいぶっ飛んでないとでかくはならないよね。いや、いい3と合うわ、ほんまに。絞れてますね、やっぱり。あと、いいと、初戦いつ？初戦がレモンクラシック、はい、9月7日、はい、9月7日まであとね、3ヶ月弱あるのに。すごいね。いや、もうそんだけしかないですよ。だって俺、2週間前がこのぐらいじゃないもっといいでしょ、それ。いやいやいや、よくないでしょインヤクランぐらい重くしようか。できるかな、これ。いけるんすかね。いや、わからん。プレスダウンでもベルトするんですね。違う違う、これさ、前さ、コメント欄にさ正解書かれとって覚えとる？木澤さんとゴートレしとるって俺の前動画で言ったら、はい、あれホワイトハルク下田やったんよ。あ、それみたいにベルトをね、こうやってやるよ。あ、そしたら関係だけど、こうやってほしい。2人でさってやるってこと？そうそう、あの伝説の。そう、それで体重かける。持ってったらいいんですか？そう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 、あれこれやったのかな。なんかすごいやりにくいななんか体重かけて、体重かけてください。こうね、こう、よし、いきます。軽くしよう。これの感想はどうなの？あー、ね、すごい後ろに引っ張られてやりにくい。あれどうやってやったのかな。じゃあもう僕にやってください、うん、いやでもこんな感じだったと思うんだけどね。あ、うん、なんか違うよね。違うっすね。あれどうやってやったのかな。いやでもあるよ、本当に。でも多分そもそもが重量が悪い、うん、まあ重量が悪い説はある、はい、こうできんかったっすもん、うん、一瞬こそからしかない前にちょっと体重かける感じで、全然無理。びっくりした。いや、俺やったらできる。俺はできる。イチャイチャゴートレじゃないですか。その違う。男二人でイチャイチャゴートレじゃないですか。違う。ハッシュタグ BL じゃない。違う。そっちじゃなくてさ、ここ持ってる。ここ。あ、ここ。そうそうそう、そこ。いきます。あ、いけた。おお。おお、すごっ。うわ、6。うわ、すごい。7。うわ、8。おお、まだいける、まだいける。諦めちゃダメっす。はい、9。もう1回、もう1回、もう1回。OK、いける、いける。イエッ、ナイス、ドロップ。無理や。こんなに意味あったかな。大きな株みたいになってる。こんなにでも重いよね。重いっすね。うん、重い。そうやね、多分。じゃあよかった、別に。できてしまうよ、こいつは。でもできる。やってみる。ちょ、一回やってみて。支えて、オッケー。さっきまで何してたんですか？え、ハムトレー。こいつでそうそう、急に3とやった。あ、すごい安心感ある。軽いのは、全然軽い。いらんのちゃん。いらん可能性あるの？いらんの？今のポーズだってなんか、なんもいらんかった。なんやこのマウント。ハムトツナ。何回やった？10回。きしょ。雑魚がやりますわ。やるんや。はい、ベルトはいらん。自分いくつやって。年25です。年で判断するな。ベルトいるやろ。お前こっち28や。ベルトしとけ、ベルトしとけ。つけろ、つけろ。こっち30。俺につけろ。弱敗者が。エイト先輩つけられました。よくやった。あと抑えろ、俺を。はい、行きましょう。もうすっごいつばこんな。最悪。何も残してない。出来もしてないし。五。そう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 。はい。六。はい、行く。はい。七。はい。七。二。三。六。やば。七。八。
補助入ったんで、今回は5いきましょう。そう、あ、静かに落としてください。そう、2、はい、そうそう、はい、3回、はい、よいしょ、そう、はい、1回出す、2回です、いける、イエッ、さあ最後一番ストリートに行きましょう。オッケー、ドロップ、よっしゃ、よし、ダメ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 、次が待ってるんで、次の大会が1、いけるほら見て、社長の顔、まだいけるって顔してる、してない、してない、かわいそうって顔してる、はい、いじめないで、カムちゃんをいじめないで。もう終わりでいいんじゃない今日。本当にやっぱ SWJ で活躍したいですもんね。そうなんや、はい、何でもいい、行く、行き着く先は僕でも来年フィジーク出るけどね。俺フィジークっすか。合わないっすよ、ちょっと約束してしまったんや。ボディービルがいいっすよ。フィジークも出る。そこいる。はい、2、はい、3、はい、4、はい、うおー、いけるいける、そう、はい、9、そう、いける、おい、そう、もう一回、ドッパー、ドッパー、かわいそうやって、なんか丁寧に、そう、あ、いいね、いいね、いいね、そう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 、俺は杉中くん、うん、違う。それは違う。おい、耐えて、はい、はい、肘で受ける、肘で受ける。はい、耐える。はい、あと2回。はい、1。はい、ラスト、ラスト。はい、2。オーケー。やば、超パンプした。いいかも。いや、めっちゃいい。これ2種目っすよね、一旦、もうちょっとサウンド無理かもしれん、俺今。まだいける？はい。やば、こいつ。頭が悪い。まだ、スカルクラッシャーとかしたいです。あ、違う、なんて言うの？これはもういいかな。あ、そうっすね。もう1セットしますか。やっぱバカや。全然バカやった。ちょうどいい重さでの12回で、うん、12回か、はい、オッケー。フィッシャーズ、ふざけてはおるけどさ、トレーニングの時は割とちゃんとしてない？結構ちゃんとしとるよね。本当にしんどいもんね。全然しっかりしんどい。そう。今日はなんかふざけてる人数が多いね。多いからふざけとると思われがちだけど、はい、マジでしんどいよ。やってる2人は本当にしんどそうですね、うん、本当にしんどい、はい、やることやってるだけなんで。こいつの感じでなんかふざけとると思われてしまうな。なんか俺まで被害食らってる気がするんだよな。淡々と静かにやるだけです。やってないんだよね。淡々と静かには結構真剣にやる。あ、じゃあ、じゃあ途中で補助。あ、それとお願い。あ、いい調子。9、10、ラスト、ラスト、ラスト、もう一回、もう一回、せーの、1、あ、軽いね、はい、2、そう、勢いつけずに、きれい、はい、3、そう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 、4、軽く自分に引きつける、はい、8、はい、いける、はい、9、あ、いける、いける、はい、そう、はい。待って、どうするこいつ、トレーニング中にゲッ、どうするこいつ、マジで、間違った、間違うって何なの。早く3、はい、4、はい、出そう、はい、5、 OK。 やっぱ激しいトレーニングするとゲップ出ちゃうっす。どういうその作り、どういう作りでそうなる。腹圧かかりすぎて。なるほど。ちょっとなんか理解できそう。お、でかっ。いや、いいっすね。エイトの勝ちかな。しゃあ、メンバー交代。スイッチだけじゃないよね。サイドチェストだったら、サイドチェスト、サイドチェストだったら、
いやでもなんかあれだな、まあ、絞れてるからな、うん、あそうそうそう、そういうことやろ。肩のストリエーションとかえぐいっすもんね、うん、前腕の肩の筋肉量はもうそもそもそのちょっとねやっぱりエイトの方が多い上に絞れてるから、なんかいいこと言ったいやもうなんやろな、あのもう何も言うあれがなかった、うん、まあ次行こうかってレモンチャンネル衝撃のまだ2投が2種目というね、どうしよう、もうすでに1時間経ってしまったという2投1種目、3投1種目で1時間経ちました。まだまだ行きたいですね。うん、だけどリミットがあんのよ、今日あ、でもすごい22.5、すごっ3 5うわ、すげえ6 こんだけ下がるのやつフラットまで持っていくまあ、ワンチャンでいくらいかもう無理無理最初は1年も上がってるの見ていいのおーって思ったけどいいの邪魔せんで果たしていくらいの必要あるのかな、ネガティブ耐えればいいのブリッジみたいなもんそういいのブリッジカールそうここからはモーキングに続くあ新しいやつねインクラインブリッジカール多分博士とかがやると思うよ言うと思うよいずれ高須さんとか大阪のミキヤのミキヤあ、高須さんどっちか高須さんがね腕にあの聞くやつを教えますみたいな、そうですね、なんかレモンチャンネルのハムちゃんっていう人がやってたんですけどいいねいやいいねやっぱマジで絵になりますねかっこいいっすね俺の時も言えてた近いことは言えよ俺にもそのここまでは言えんでいいけフォーカスはい集中集中行こう行こう行こうそういいねうんやっぱ寄っちゃいますもんなんかえ俺の時離れてたぼやくな、ぼやくないけるよ2回ブリッジして無理やったらブリッジしてあ、いけるねおぉもう1回粘って、あと2回ブリッジしようそうあーしよー、はい、いけるよあと2回ブリッジで3回ブリッジでいこういやいや、ガチガチそれはガチやから、本当に耐えて、はい、ブリッジでおぉいいねマジすごいとんでもない粘りや耐えてはいブリッジそうケツあ違う違う違うかかとで踏んでケツを上げるここで違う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 よかかとで踏んでいやちょ俺ちょっとお手本見せるブリッジカルのお手本ブリッジカルのお手本日本で初じゃないですかいややっとるよ結構そうなんですかここで無理になったらここまで上がってくるやん、はい、じゃあこのタイミングでこうすると、はいあ同時にそうそうであとこいつ落ちるだけやからあとここ頑張って耐えて一回ここまで持ってきて耐えるなんか今の脂肪の乗り方とチーティングの使い方的に本当自分の虫っぽいっすよね伊藤さんやばいやんやばいやんで教えてねこうやって若い子捕まえてさ君違うよブリッジでやったらいいんだよ最悪やん俺やめようかなマジでいける6ちょっと無理ラスト無理本当に無理終わってから近づくのなんなん？いや一言もらうからえなんでトレーニング中は近寄らんかったいやエイトの時は近寄りたいなって言ってたのに俺の時はなんかちょっと離れて熱気がこもってたっすねああ近寄れんかったんだ近寄れんかったっすああならいいわもうこれ以上は追求せんとくわ俺が傷つくだけやからこれどっちの方がよりフォーカスしてるイメージなんですか上げる時の収縮なのいやもうネガティブあとにかくネガティブはい5はい、6はい、7
はい、いいね、はい、素晴らしい、すごい、いい粘り、そう、あと、かかとで踏んで、かかとで踏んでブリッジを、そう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 、ほらいけた、ほらほらいけた、はい、あとこれ意外ときついんですね、頑張れ、あと3回手伝ったらいけるでしょ。いけるいける。でもしっかり今ので、まあ、ポジティブは勢いで。そうそうすごい。そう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 。掴んだものにしたこいつ。ブリッジカール。ブリッジ、そう素晴らしい。おお。耐えて終わり耐えて終わり耐えて終わり。オッケー。どうでした？あでも正直、はためから取った時は結構バカにしてたんですよ。心の中で。え待って。待って待って、今スルーしてもらった。バカにしとった。バカにされてましたね。5分ぐらい前まではバカにしとった。はい、やった結果ね。どちらかといえばっていう話なんで。うんうん、どちらかといえば。あの、それしたら許されるとかない。0100で言ったらね。よく言えば。よく言えば。悪く言えばの方やけどな。バカにしとったわ。けど、やってみたら、めっちゃ入った。そうだ。しかも最後、ね、ネガティブはいける。めっちゃ入ったし、思ったよりめっちゃきつかったっす、うん、ポジティブはそんなかなって思ってたんです、うん、いや、ちゃんとしんどいよ全然しんどかったっす、ね、そう、よかった、分かってもらえていや、これやらんと分からんっす、ね、なんかみんな分かってないっすジムの主で終わるとこやった、はい、え、あの、ウォーキングカールとはいウォーキングカールやってないけ、こいつあ、やってないっすか、うん、やってないウォーキングカールまだ教えてないまだ早いじゃあ次あれはちょっとレベルが高いからで、またうんちょっとね、3投行こう、もうちょっと It's a ganglion magic3投2種目目ですね。ナロープレスしたいと思います。最近やりだして、まあ意外といいかなっていうので、あんまりやらんかったんだけど、エイトもやってないらしい。ベンチ強くないんじゃないですか、ナロープレス強くなったら。と信じたいよね。エイトベンチ何ぼかいの？僕は150上がるし。120ぐらいでしたっけ？いや、ま、ベストは135。35か。うん。もうちょい上げたいっすね。いや、だいぶ上げたいよ。なんか140は上げたいって思っとって、3枚はつけたいじゃん。3枚の姿ってめっちゃいいっすよ。いいよね。150やって思ったのが、うん、これ以上は無理な気がする。まあそうですね。リスクに対してリターンが見合わない。人それぞれのある程度の限界値ってあんま変わらなかったっす。もうちょっと広くてもいいかもね、手幅。こんぐらいですか？そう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 。クローズグリップやと手首いってまうから、うん、いいんじゃない？で、しっかり押し込もう。もう少しだけ自分下でもいいかも。僕がこっち側ですか？うん、そうそうそう、はい、そうそうそう、 OK？ はい、よし。え、僕もあれ作ってほしいんですけど、レモンチャンネルって言ってるやつ。あとでじゃあやってくださいよ。やるです、やりたいです。顔長野郎のナスビチャンネル。誰がやねん。パンパン太郎のパンチャンネルみたいな。誰も見ないんやろ。顔長のナスビチャンネル。1 2 3 4回いきましょう。1 2 3 もう1回いきます。OK。 いや、いいのよ結構。今までやってなかったけど、たまにやるといいよね。これ何キロっすかね。これ97。結構重いですね。17キロ。そう、絶妙。絶妙だ。150ベンチ上げる人にとっては軽い可能性があるよ、ね。はい、1からいこう。はい、2、いいね。はい、3、軽い。はい、4、はい、7、はい、8、はい、急に来るね。はい、はい、9、はい、ラスト行こう。はい、10、オッケー。急に来たね。重た急やったね。はい、腕がでかくなると全体的にでかくなった気がする。まあ、エイトはね、腕が長いけ細く見えてしまうけどね。そこがパンプすると弱点がなくなる。でもアマールの時、僕本当に37センチでした。やばいね。みんなより10センチ近く遅い。それで測って、デプリートとカーボンアップしたときどんだけ違うんだっていう企画やろうと思ったんですけど、37センチって思って世に出せんなって、細すぎてベッドにめちゃ思いっきり投げてやってられるかって。でもじゃあだいぶ太くなったってことだよね。そうですね。すごいね、2年で。1 2 3 4 5 2、はい、3 4、はい、
五、はい、もう無理、はい出そう、はい十、オッケー。胸もパンプするっす。わかる。そうっすよね。キューなる。そうっすよね。レモンチャンネル。5、6、7、8、9、10、いきます。1、2、3、4、最後 OK、ナイス。すごい、手真っ白。なんで？こういうことですよ、トレーニングって言うのは。釣り止め塗ったっていう。もう死ぬんじゃないの？出会えてよかったです。ありがとうね、今まで、ね、僕は幸せでした。あの世で会いましょう。え、なるつもり？同じ手に。手真っ白。これ15。うまいな今。こう上げてこれ15。うまいわ今のは。じゃこれは出れてる。いい顔しとったな。びっくりした、びっくりした。参考にしますか、ハムちゃんも。いや、いいかったね、あのテンポ感が最高だった。本当に想像してるよりだいぶ重いよね、普通に。トレーニング歴どれぐらいですっけ。トレーニング2年半よね。俺が見とったレモンチャンネルはあれ、あの時トレーニングしてなかったよ。そうやった。あの時はしてなかった、まだ。じゃあマジ才能はあったんですね。なんか周りにトレーニングしてる人がいっぱいあるけど、そろそろしようかなと思って。じゃあ今相当成長率が、まあ2年半でだいぶ成長したね。12年ですよ、私は。 12? うん、18歳の6月4日からジムに通い始めたんでね。丸12年だね。家でのこれを含めたら、なんかこれだけはもう15、5年ぐらいだったね。はい、1、はい、2、はい、3、はい、4、はい、5、はい、はい、9、はい、いけるよ、はい、10、はい、いけるよ、せーの、はい、1、はい、2、はい、3、はい、4、ラストいける、はい、はい、5、オッケー。ちょっと重たすぎる、これは重たいよ。ちょっと手は相当白いっすね。全然赤いよ。全然赤い、本気出してない。相当白いっすよ。え、白くなってからが、うん、本番やから。本物見したるわ。何なんでしょう、まず分からん。締めすぎたよね、これね。なんか塗ったのかな、私は。本当に見たことない白さ。アリエルの CM みたいね。見たことない白さ。1、2、3、4、10、1、2、3、4、5、3回いきます。1、2、3、4、5。黄色い、なんかすごいね、これ握りしめる力が強いんですか。でも血が全く流れてないんだと思う、多分。この力が強いんですかね。多分そうだと思う。ぶわー締めてギューやから、血が一切流れてない。こうやってしたらいいのか。あ、エイトさんも真っ白目指して、はい、加圧トレーニングやから、これここやってもっていう。そう、なんでこの手のひらの血止めて。ボリックス、あなたの血を止めます。やめて、なんか無理なさそう、血止めるとか言うと。お前真っ白目指していけよ。はい、うん、もちろんこのバー握りつぶす、うん、1、はい、2、はい、ノンストップ、はい、はい、早い早い、ストップ、3、はい、4、はい、5、いいね、はい、6、ちょっと待ってください、いけるよ、はい、邪魔でした。邪魔でした。ちょっと痛かった。二頭の痛さよりちょっとこっちの痛さで痛い。カットか。こっから10いこうか。いや、リセットで。リセット、かっこよ。はい、1から6からで。オッケー。リセットではないよ、それは。リセットじゃない。ただのリスタートやから。今回10頑張ります。結局10回、はい、よし、行こう。はい、1、はい、2、
いいね。はい、3。はい。4。7。はい。8。はい。はい。9。はい。ラスト。はい。はい。10。オッケー。手のひら見せてごらん。手のひら見せてごらん。手のひら見せてごらん。ああ。できてないわ。ちょっと赤いっすね。合ってないっすね、バーが。その問題なんかな。いや、気合いの問題と思うよな。危なかったっすもん。ほんと？バーがもう少しで僕の手形になるとこやったっす。いいな、なんで。レモンチャンネル。おぉ、左もうちょっとこう絵になる。いや、これ、いやでもやっぱ2年前に出たレモンクラシックからはちゃんとボディービューダーの僕を見せたいっす。 あの時全然出なかったもん。ちょっとごめん、聞いてなかったですけど。でもハムさんが一番手伝ってくれたっす。お、去年のレモンクラシック出た時に、うん、右に回れみたいなんで、うん、間違ったんだけどね、結構やっぱり回ったら横の人と面と目に向かい合いそうになったんですけど、ハムさんが手をグッと引っ張ってくれたっす。おー、エイトです。英語がネイティブやから多分発音が悪かったんやと思う。 L と R 俺が間違えたかもしれない、もしかしたら。 Turn right。 Turn right って言ったから、あ、電気つくのかなって。ちゃんと嫌なやつだった。高青年かと思ったら。ちゃんと嫌なやつ。めっちゃいいこれ。お、あー、8。もう一回いきましょう。もうあと2回。おっしゃ、3回いきます。2、向こう。これめっちゃいいっすね。真っ白だ、また。いや、締めすぎないの、多分マジで。これでもなるっすか。いや、ガングリオンが怖いけど、めっちゃ締める。あー、なんか、切れ物みたいな。いや、切れ物と一緒っすね。今柔らかくなってる。うわー。いや、これ、今だいぶ潰れとる。硬い時はもうしっかり普通に。もうちょっとこう、なんか弾力がある。関節の中の液、針とか刺しちゃダメなんですか。いや、あの病院やったらさ、なんか注射とか抜くらしいけど、はいはいはい、怖いけそういう発想をするのやめてほしいな。でも人気ですもんね、レモンで。あ、いつガングリオンマジックね。ガングリオン刺してみたみたいな。やります。ショーツで。はい、そう、肘持ってかれて超遠使うイメージで。はい、2。はい、だからまあ掃除でやっぱ3。そう、社長お出かけですか。4、集中せえ。てか長くね。長いんですよ。顔がね。はい。あ、そっちか。こっちもね。はい。もう一回忘れたわ、ごめん。はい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 。8。はい。一人来たらゾロゾロ来る。ちゃんと数えて。はい。いける。3。はい。誰が出してる。2。誰が本当かな。はい。はい。頑張れ。7。はい。あと3回いこう。はい、そう、はい、4。耐えて耐えて、はい、うわ、はい、そう、あ、いいっすね。やば、ちょっと終わり。一回同じステージ立てみたいですね、みんなで。みんなで。はい。ここみんなで。はい、俺はいいや。ラストセットですか、これは。ラストセット。じゃあちょっと気合入れて、やっぱ通り頑張ります。しさはえ、でも逆に逆境を乗り越えるから俺は。横で勝利者の話しても大丈夫ですか。博多の土産これ博多の人。ここを乗り越えれんようですが強くなれない。行くぞ真横で。あー、まあ結局やっぱね、明太子はでも辛したかな。もういい。あー、明太子何派。福屋とか。福屋。あ、いや、福屋か。でも俺福屋。あ、福屋うまいっすか。福屋なんすか。ちゃんと真似集中してない。田畑っすね。あー、3回頼む、3回頼む。1。うーん。3。でもまだいけてるっす、自分でまだいけるっす。今補助入ってなかったんで。1、2、ラストワン、3。 OK。 やっぱあと3って言われても補助入ってなかった。打ち勝ったぞ。強くなる。福屋が一番好きなんでしょ。福屋が一番好きよ、俺は。でも、打ち勝ってこその筋トレなんだ。負けてるやん。負けたんだ。しっかり耳から入って。
かっこいいっすね。俺の時にも言えかっこいいわ。いや、そう考えたら大阪土産って大阪住んでる人たちも食べますね。やばい、始まった、始まった。あ、ゴーイとかね、リクロスさんとかうまいっす。確かに逆さんに勝たないと言うし、そういや、はい、負けろ、負けてる。話しないとダメなんですよ。福岡鉄おじさんじゃない？鉄おじさんって何？え、何それ？え、知らん、これ。やってくれんと終わらんの。話を広げてくる。頑張れぞ。隣でテナント募集しとくね。どこですか？ここ。え、幕府寺屋さんの部屋で広っ。広い、142平米。確かにあそこ広いですもんね。奥行きがしっかりあるもんな。5階一応に広いじゃない？一応2000万ぐらい。はい、そう、耐えて。はい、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 そう、はい、まだ、よいしょ、はい、まだ、よいしょ、はい、まだ、よいしょ、ういよー、よいしょ、うい、すごいね、よいしょ、うい、よく頑張ったね。まあ余裕やったね。はい、はあ、まあ、ナバプロはこの程度かっていう感じは本当に、まあ、よく分かった。本当のトッププロの追い込みってものを見せれたんじゃないかな、うん、マッスルゲートプロの追い込みを見せて、見れた？次期ナバプロが間違った。次期ナバプロ誰のこと？あ、俺出るんや。え、俺出るこれ。はい、女子フィジークみたいな。最もナバから遠いんじゃない？でも思ったんですけど、ナバの中で言ったら結構泥臭いトレーニングしてる方だと思うんですよ。ああ、いいとかね、はい、いや、そうだと思うよ。普通に頑張ってるもんね、はい、追い込まれてね、いろんな人に。そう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 、いつもその そっち側。確かに。やられる側ね。腹立つけどね。こんな細い顔して。でもちゃんと頑張るから、うん、それは偉いよね。何だっけ、コンセプトは煽り合うんやんだっけ。そうっす。まあそれはなかったね。そのシーンはなかったね、はい、でもまあ前回はあんまなかったですけど、ね、まあなかったね。最初の茶番劇だけだった。普通にお互いしんどいっていう。シンプルに。今年は大会出るんですか、アイクさんは？今年は僕はもうレモンクラシック一筋で。あ、ほんと？はい、その翌週にナバ。一筋って言わん、それは。しっかり二筋の光が見えたね。その後ジュラシックカップ。おー、三つでした。大嘘つきです。でも初戦はレモンクラシックです。素晴らしい。やっぱ最初にね、選んだ、はい、たまたまタイミングがそうなっただけやろと。いや、もうレモンクラシックからスタートしないと今年は始まらんと思います。なるほど。まあいいように言ってますね。はい。いや、でも頑張ってほしいね。楽しみ。相当盛り上げるっす。ボッコボコにされるやろうけどね。いやいやいや、見てると思うんで、うん、そのレモンクラシック出る動画の方々も、ね、よく見とけよ。皆さんボコボコにしてください。お願いします。全員バックステージでサラダ油の飲ませんだから。そのタイミング、ああ下痢するか。そのタイミングで飲んでもっていうのはあるするんだ。先生の音じゃないんですよ。影でネチネチ使えるもん使うっす。この動画がいいと思ったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。レモンチャンネルはハーブちゃんと、レモンチャンネルのエイトでした。次の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。ノビス今日終わりました。1時間待ったのでこんな声になってます。ウッソでーす。大会頑張ります。チケットまだまだ発売中。みんな来てね。